あ、どうも藤丸でございます。ファイナルファンタジー7リメイク第24夜、あいつら来ないの？なあ、来る気ないんだな。チャプター17です。わあ、一応ここに来るんだろう、ヘリー。わあ、8番マコーロが見える。しんげー、あれ、一番マコーロって吹っ飛んだんだっけ？一番最初に吹っ飛ばしたの一番だっけ？しげえ。おい、お前ら俺一人にして心配じゃねえのかよ。バレットのことばっかり心配しやがったよ。あれ、ここにも、ハイパーガード、上か。わあ、あ、ムービー入った、ムービー入った。ああ、何をする気だ。2番落ちた。はあ、ねえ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 、みんな、セフィロスがなんか2番の人に代わって落ちてった。大丈夫なのか？ジャイアン、綺麗なジャイアン。俺たちもとっとと逃げようぜ。なんか落ちそう、落ちそう、やっぱりそんな気がした。危ない、ちょっと、あいつがウェッジが頭下げたのに来た途端殺されるとか、かわいそうすぎる。まあ誰や、ルーファウス氏。ああ、ルーファウスか。お父はもう死んだぞ。ワンちゃん、
をぶっ潰すチャンスだろうが。エアリスを家に帰す。あ、こんばんは。昨日途中で寝落ち。俺が時間を稼ぐ。だったら俺も登るぜ。行ってくれ。バレット。頼む。ここでさ、やっぱりちょっと主人公のさあ、あれとして鼻毛の一本も出しておけよって感じだよな。威厳が保てないぞ、そんなことでは。もうお前はソルジャーらしいな。あ、はい。となれば私は雇い主だ。ソルジャーだから脇毛も剃っときました。元ソルジャーだ。脇毛ソルジャー。一人も逃がすな。二人きりだな。ワンちゃん目赤すぎじゃね。細かいことは気にするな。気にするな。すぐに終わらせる。あ？あ？沈め！あ！やっちまった。またやっちまった。見破るを。副社ダークネーションを従え。なんそれ。あん、なんだ。ずるくね？俺を舐めているのか。まさか。ギリギリだ。だがこれがいい。あ？なんそれ。なんだそりゃ。ずるいんだが。映像は綺麗です。以上。きゃー。もうなんそりゃ。何それ。またこれ何それって連呼しなきゃいけないパターンじゃん。絶対買わせないんだけどそれ。
あもう激横マロタンモード入っちゃうこれ。面白くない。今のかわしていいんじゃないの今のは。いやしんどげこら、しんどげこら、しんどげいのこら、しんどげいのこら、ちょっと早く早く打って、よし、え、なに死んでないの今の、ずるくない？今度こそ二人きりだな。忘れられない夜にしてやろう。ようやく本気か。光栄に思うんだな。手っ取り早くゼルドを出して、遅い。さて、力を見せてやる。秘密入った、当たんのか。お、入った。カメラが追いつかないんですけど。しまいだ。違いするなよ。シンナは生まれ変わる。私の手で。きゃあ。なんかね、戦闘のシステムもね、なんか普通にこれなんかアクション要素じゃなくて、コマンド選択式にもできたりしなかったっけ？やってないけど。お、来た。どの角度からかクラウドがそこにそういう状態にいたってことが見えて分かったの、あなた。おかしくね。だらしないぞ。ヒーローなのに。え？あいつらは大丈夫？いやー、レッドサーティンいい声だ。そんな簡単にくたばる奴らじゃねえ。だから。なんだ？え？以上なしと。お前の努力は無駄だったぜ、ウェッジ。
ま、負けてるじゃねえか。負けてるじゃねえか。え？死んだ？ん？何？四角でメニューって何？どういうこと？おい、生きてるか？なんとかね。すごいな、ガトリングがガトリングしてるぞ。なんちゅうおもちゃじゃん。ファンネル、全部食らってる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 。うわ、死ぬ死ぬ死ぬ。右腕？あ？かあ、ビリビリしてる。バリアビット手法？あー、ないのか。何がブスバーストしてんのこれ。いたマジか、しゃあねえな。あれ、あ、二つ溜まなきゃダメか。いざー、急に呼び出してごめん。頼むぞ。あれ、そっか、お前回復なかったんだ。そういえば、二つ冷めなきゃダメなのか。やべ、ビッグボム。
やー、やべやべ、よし、ドスン。やっべ死ぬ。死ぬ死ぬ死ぬ。あ、あ、何が起きた？倒した？おお。やっべえ。よし、早く、よっしゃ、全然聞いてなくね。一応弱点にはなってんのか。アンガーマックス。アンガーマックス。あかん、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 あかん。いい、全然足遅すぎるんだってお前。やべ、やべ、間に合うか。間に合った。くえ。なんか止まってね。ファイアーボール。どういうこと？全然全然全然
あ、いいね。何モード？ファイラー連発でいいんじゃないか。なんだ、波動砲。やばい、ここやばい。吹っ飛びやがった。やべ、死んだ。これぶっ壊してみる。壊れない。完全に背後取ってんな。まずい。いやー、グレネードボム。クッパナースからのアンガーマックス。もうちょっとでバーストするんだけどな。お前サンダー持ってんのか。聞くか。全然聞かねえ。いて、やべ、よっしゃ、バーストした。いたか。
何その緊急モードって。ギャードーン。おっしゃ、さすがに答えたな。だが休むはまだ早い。クラウドたちは無事なんだろう。当たり前だろう。 PS5 は買えるかどうかまだ分かんないっす。誰か権利譲ってくんねえかな。あれ、あのバイク乗れるんじゃないの？あとはあいつらと合流して。ギャー、いっぱい来た。誰だ？ハイデッカーか。ほい、完了しました。よし、よくやった。まあ、俺にかかればこんなものだな。しかし、すげえ派だな。他の奴らはどうした？さあな、まあいい。どうせ袋もネズミだ。古代史の女は捕らえる。あとは殺しても構わん。だいぶヒゲに白髪が混じってきたな、ハイデッカー。リアリス、あんたはマリンを守ってくれた。俺はお前を守る。来た。やはりそういうことになるか。おほほほほ、ソルジャーさんじゃ。かっこよすぎか。まるでゴミのようだ。火吹きすぎだから。おお、ミゼットぽい車。ハンゴーン。なんで撃たねえんだよ。
どうやってジャンプした？いいジャンプボタンとかあんの？バウーン。これ武器変えてたらその武器投げるのかな、ちゃんと。すごいね。今日キャッチした。テールランプかわいすぎじゃねえあれ。現在スクリーンショットを撮れません。え、どういうこと？何？やったな、おい。喜ぶのはまだ早い。硬いやつだな。お前笑ったりするの？え？はい。笑わねえ方がいい。怒んなよ。見ろ。運命の時だ。あ、え？チャプター17短かった。またなんかあの変なソルジャー来るかな。最初の方で戦ったやつ、バイク乗ってたやつ、来そうな気するな。わあ、グッピーみてえだな。どす黒いグッピー。わあ、すげえ。わあ、この世の終わりじゃ。魔法を使いすぎたんじゃ。なんだこれは。星が起こっている。男だろ。時が見える。見えるかーい。おめえもグッピー見てたな、その、それ。白、白グッピー。白パープルグッピー。この男ラルアのキューティクルプリよ。ツヤツヤか。死んだせいスマートフォン。わあ。そうか、わかった。すごい、電波は通すんだ、こいつら。準備が整いました。どうされますか。あ、中の人と喋ってたのか。捕まえろ。SA37 式。何が起こったのかな。なんだろうね。ウェッジは巻き込まれてないだろうな。無事だといいけど。来たぞ。この BGM。やっとモーターのコイルが温まってきたところだぜ。バネット撃て。待て待て待て、こら。
待てこら。こら。え。やべ、なんか狙われてる。いやー、もうちょっとなんだけどな。届かねえ。さあ、遠距離必殺技ってなんだ。おお、え、何を。おー、ありがとう。わー、あ、全然追いつかねえんだけど。遠距離攻撃って何？ちょ、追いつかねえんだけど。おっしゃ、なんか来た？あ、ロックオンからのゲイルレイザー。おお。あ、充電が必要か。あ、これ、あの強いやつじゃん。かてえな。うえ、ゲイルレイザーガード、ゲイルレイザー、ほら、何ゲーム道だなおい。あれ当たんねえ。わちまず道。巻きまーす。なんか来た。倒したんか？まだか？バネット撃てよ。
おう、回復してくれるってことはまだなんか来るってこと？ヘリ低空すぎだから。ソルジャーか。守ってる。無理でーす。なるほど、タイヤをぶっかしていくのか。届かねえ。おっしゃ、うー、届かねえ。回復してくれ。回復してほしい。
ブネアン。クラウド死んじゃう。だいぶ分かったぞ。あらららら、ほら、近づけねえぜ。お前ら邪魔。シャラー。まずい。ほら。よっしゃ、ヤッホー。お、勝った勝った。あ、まだまだ勝ってない。ヤッホーヤッホー。お、
頭？ああ、そういうこと？おお。このままじゃ終わんない気がするな。やはり、うわ、セフィロスだった。完全に今のアキラじゃん。その止まり方。金田のバイクじゃねえか。ん？ん？パーティー変わった？ハイウェイ。あれ？クラウド一人になった。とりあえず休憩だぜ、お前ら。ディスカウント。あ。休憩。あれ、これなんかもう一人ってことは何？クラウド対セフィロス一騎打ち的な？負けイベか負けイベ。あ、置いてかれた。ちょっと置いてかないで。君たち。尻尾かっこいいなぁ。なんか来た。カラス。ふわぁ。物干し竿。今度は実体ってこと？あ、違う。そういうことじゃなくて。干渉で曇った目には何も見えない。あなたは間違っている。命は星を巡る。だが星が消えればそれも終わりだ。星は消えない。終わるのはお前だ。お前だ。え？わあ。うわあ。運命の叫びだ。え？あれ？過去の？違う。お前は誰だ？ザックス。すんま。自由の代償は高いぜ。顎の傷が漫画すぎだろお前それ。マテリアがついてない。なんだ。もうなんかターミネーターが現れそうな。あれ？戦うんじゃないの？あ！あ？もう！古代種パワー。
リターン。でも、ジーンは怖いね。まるで、空みたい。星の悲鳴、聞いたよね。かつて、この星に生きた人たちの声。星をめぐる、命の叫び。ライフストーリー。セフィロスのせいなんだろう。うん。あの人は、悲鳴なんて気にしない。何でもないけど、かけがえのない日々、喜びや幸せなんて、きっと気にしない。大切な人なくしても、泣いたり、叫んだりしない。セフィロスが大事なのは、星と自分、守るためなら、何でもする。そんなの、間違ってると思う。星の本当の敵は、セフィロス。だから止めた。それを、クラウドに。みんなに手伝って欲しかった。このみんなが一緒ならできる。でもこの壁は運命の壁。入ったら越えたらみんなも変わってしまう。だからごめんね、引き止めちゃった。なっ、必要はない。セフィロスを倒そう。悲鳴はもう聞きたくない。あ、最終決戦。フィーラーが渦巻く壁を越えるとその先で何が起きるか分かりません。はあ、え、壁を越えちまうと戻ってこれねえよ。ちょっと自販機行ってくる。これ金残してもしょうがない感じだな。万能薬どこか。もう6個ぐらい買っといて。の、ありがとうございます。あ、もうすぐお誕生日。確かに。もうちょっとで。マロタン46歳。やだ。天国の扉が見えちゃう。メガポ10個。こんなとこでどうよ。ああ、40超えたら誕生日はめでたくはないんだぜ。いいよね。ただなんかこれだけ、ああやれるんであれば。ピンチでどったらこったらっていうのはあんまりあれだよな。クリティカル率 10% アップ。ピンチで、素早さ上げとく。
あ、14か。もうこれしかできないじゃん。状態異常耐性プラス5 まあないよりは。いっけー、いくぜ。こんなの何度も超えてきたぞ。壁が見えるか見えないか、それでも違いよ。だろ？父ちゃん、行ってくるぜ。そりゃマリンのこと考えちゃうよな。運命の得意点。旧市街オリンピック建設会場か。なんだよ、別に普通じゃないか。飛んだ。わあ。なんだこりゃ。おはようございます。グラビデ、グラビデ玉、ブラックホールボンバー。投げよった。もうすごいすぎるだろそれ。ええ。うさあ。アンチャテッド、アンチャテッド、アンチャテッド。めっちゃアンチャ、めっちゃアンチャ。これはサンダーを
わからん。あ、また見破るセットするの忘れた。いやー、ばっかだねー。どうしよう。ドイツに当てればいいかわかんねえ。あれ ?3 人ん?なんで3体、3体しかいないんだ?名前4体分出てたよな。あれ?あ、遠くにいるの?はあ、あの親玉がそうだってこと?だって炎に対して、炎に対してさすがにブリザードでいいんじゃない？あ、ああ、なんか来た。魔法の栄翔が終わってないんですけど。あ、なんすか。ギャーギャーギャー。まず一体どうにかして、これ回復してんじゃねえかよこいつ。ずるくね。ひどいひどいひどい。メガポ。だー、食らってんのかよ。あ、どこに。おう、ギャー、モードチェンジ。わあ、あった。
ヘイストかけてえな。弱点ブリザルじゃないんじゃないかこいつ。今さら。いやーなんか来た。あ、マジか。ほら。お？ブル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 。死んだ？の。ええ。こいつがどうなってやる。本体はあちらということだ。だが、またこいつだ。ビビする。なんだ。おっしゃ。あれ倒せてないの。おっしゃ。なあ、危ねえ。なあ、
まだ半分あんの？これ女子チームか。またかよだな、本当に。な。あ、間違った。バカ。おバカ。合体したってこと？なあ。死んじゃう死んじゃう。お前なんだっけ。死んじゃう死んじゃう死んじゃう。死んだわ。やばくね？お前エクサでしょこれ。ちょっと早く。いやアイテムでいいか。よし、フィラーバファムート。あれはどっちにかけたんだっけ。うっ、いやー、なわけわからん。
うん、どういうこと。やべやべ、みんなもひなあ、おっしゃ、未来が見える。アバランチ、ね、え、届くのこれ。聞いてる、倒した、ここは、あれなんか顔違くね、え、なんか目が違う。なんかポリゴンじゃねえな。完全にムービーだな。武器も違うもんな。プリレナリング。長っ。ああ、急に武器が。ええー、絶対効かないと思うけど。あ、効いた。わあ、
死ぬ。ラスト。全然減らねえなおい。振り下が。反撃の構えってなんだっけ。めっちゃ食らってるやんけ。遅いよ。なあ、ですよね。あ？何そりゃ、何そりゃ、ずるい。キャーン。いやいや、もうちょっとでバーストするんだけどな。よっしゃ。あ、どこ行った？マジか。やべ。お前に何ができる。ねえ、回復させてくんない。間に合うか。あ、死んだ。間に合わなかったのかよ。やべやべ、死ぬ。跳ね。遅いよ。やはり死んどるだよ。
行きよう。セフィロース。ひどいな、ひどいな。ねえ、あ、もう終了？ああ、バーストしろ。よっしゃ、なんだ。あ、あ、死んだ。マジか。なあ。叫びを聞かせてくれ。え、死んじゃう。あ、死んでる。やべ、なあ、ひど。絶望を送ろう。いや、ひど。
よし、闇は満ちた。ギャー、死ね、死なねえのか。叫びを聞かせてくれ。きゃー、それひどい。あ、倒した。遅いよ。すごい、ヒットポイント1なのに。まだ制作中ですってこと？我々の星はあれの一部になるらしい。俺は消えたくない。お前を消したくはない。ここは約束の地。世界の先端だ。お前の力が必要だ、クラウド。共に運命に抗ってみないか。空気あるの？あ、副社。副社長。社長。わかった。ポジョン、
何事？鉄骨あんな軽々持てるもんか。生きてた。マリン、はーい。父ちゃん。マリン。待ってろな。倒しただろ。追いかけよ。大丈夫。私も行く。追跡ならば花が必要だろ。俺も行くぜ。あいつら星を壊すつもりなんだろう。星の敵はアバランチの敵だ。やっぱ過去か。終わったか。いやーこれもう一回やったら全然楽に遊べそうだな。でも最初全然ちょっとな、システムがよく分かってなかったね。分かっちまえば簡単なんだけど、最初さっぱり分かってなかったな。そうですか。これ続き PS4 で出すんだろうけど、どうなんだろうな。まあ、5でも出すんだろうけど、若干出すタイミング間違った感があるよな。まあなんかそれを逆手にとってうまいことやってくれればいいけど、なんか微妙な微妙な感じになんなきゃいいけどね。どうなんだろうこれ、海外の評価とかどんな感じだったんだろう。結果いやでもミッドガルの街中をね、もうちょっと自由に歩きたかったな。でもな、もう本当になんかオープンワールドマップでミッドガルを普通に、まあ、なんか FF7 オンラインみたいなのでも作ってさ、ミッドガルをオープンワールドで自由に歩き回っ
ってみたいなものがあってもいいかもしれないな。結局なんかこのゲーム俺的にはだから、うん、過去見て歩いたあのミッドガルをね、すごい驚異のグラフィックで再現された中をこう歩くことが一番やっぱりこのゲームやってて面白かったところだから、いや次いつ頃出るんだろうこれ。システム的にはでもあれだね、もうちょっと考えてほしいとこいっぱいあったな。システムっていうか、まあ、UI 的なとこって言った方がいいのかな。シナリオもまあ、いろいろ制約のある中で、まあなんか頑張って作ってらっしゃる感はすごい分かったけど、空っぽだから。もうちょっとサブクエとか、ね、もうちょっとやりよかったかなみたいな。スラムエンジェルとかあの辺の下りもちょっと、って感じだったけどね。ダメとは言わないけどね。箱がね、すごくよくできてるだけに、もうちょっと中身ね、もうちょっとひねってほしかったかな。さあ、どうなるこれ。まだまだ終わねえだろ、これ、スタッフロール。相当人かかってんだろ、これ。ってことで、とりあえず、終わっちまったので、まあ、なんか、チャプター、一周クリアすると、なんかチャプター飛べるようになるみたいな説明が途中であったと思うんだけど、やり残しとか、取り忘れとか、まあ、死ぬほどあると思うんですけど、まあ、その辺はとりあえず、まあ、細でやるのはいいかなってところですかね。なので、一応、また FF の通常ラインに戻すとすると、FF10 までやったんで、次10の2か。10の2。ですね、10-2は普通に PS2 版になりますかね。で、ま、ただちょっとね、ずーっとなんか FF ばっかりやってきた感はあるんで、まあ、ちょっとマイクラとかもやってたけど、一回ちょっとこの他にもまあね、ちょっと積みゲー死ぬほどあるので、今んところやりたいのはバイオハザードも結局3までしかやってないんで、ナンバリング、なので、ちょっとバイオハザードをなんかちょっとこの間ちょっと言ったんですけど、時系列でやってみっかなみたいなのもあって、まあ、そうやってもゼロはね2回やってるんで、バイオハザードゼロまたやる気にはならんので、とりあえずバイオ1のなんかあの HD リマスター的なやつをやりたいかなみたいな。で、それ週3か4ぐらいやって、あと週末、まあ、マイクラやったり、あとこの間ちょっとやったんですけど、ハンコン使ったレースゲームもやっていきたいかな。あれあれで面白かったから。ハンコン使うと全然違うね、やっぱね、レースゲームね。楽しい。ああ、懐かしいな、もう。こんなシーンあったな。ここの敵、死ぬほど強かったんだよな。まだ、あれだよね、武器の強化の仕方、分かってなくて、ほとんど全く強化してない縛りでやってたぐらいじゃないかな。この辺でやっと気づいたというか、分かった感じじゃなかったっけ。この レノが出てきてるあたりはもう、違うな、もうちょっと後だな。スラム街でちょっとサブクエとかやって、
サブクエの途中で出てきたなんかクソ強いやつがいて、そいつに全く勝てなくて、無理じゃんこれってなって、ほいで武器の強化が実はあるみたいなことになったんじゃなかったっけ。なんかその闘技場とかもね、全然あれ多分2周目じゃないとその上のランク出てこなかったのかな。このダンスもリベンジしたよな。ダメダメだったからな、もう QT 苦手なんだよな。これ本当に一応 3部作でしたっけこれ、複数作で展開予定の第1作目ですって。ちょっと3作とは言ってないな。複数作って言ってんな、予防線張ってんなこれ。なんも最初 3部作だみたいな話あったような気がするんだけど、この作りから言ったら3部作じゃやっぱ終わんないのこれね。5まではいかないと思うけど、4ぐらいだけど、4だとまたキリ悪いから、まあ、なんか頑張って3に、3がえらい長いもんになりそうな。ね、なんか、すげえボリュームになっちゃうみたいな。それで、制作に5年かかっちゃうみたいな。次のやつが多分2年後ぐらいに出て、FF7 リメイクの2みたいなのが、2、3年かかんじゃないかな。だから23年春とか。でそこまで伸ばしちゃったらもう4で、出しづらいよな。微妙だと思うんだよな、だからな、これどうすんだろう。すげえ心配しちゃう。頼むぞ、スクエニ。どうすんだろう。だって5で16も出すんでしょ？そっちにもね、人取られちゃってんだろうしな。まあ、ちょっと別ラインだと思うけど。どうすんだろう。まあでもベースができてるから意外と、いやでもどうだろうな。こっからだって普通にマップに出るわけだからな、ワールドマップに。大きな違いだよな。どうしたってほいで、この1がこのクオリティで出したったから、このクオリティ下回るわけいかないと思うんだよね。そこが問題だよな。いや普通にだからマップ歩かせないのかな、もしかして天みたいに。ある程度歩かせるけど、まあこのミッドガルの中みたいにミッドガルを本当に自由にフリーで街一個丸々箱庭準備して自由に歩かせるんじゃなくて、こうある程度エリアエリアで区切って歩かせる方式で行かざるを得なくなっちゃってるのかなこれ。まあ、別にそれでも面白きゃね、全然文句はもちろんないんだけど、なんかもうやってる側にこう忖度を求めるような形にはしないでくれれば。バイクのシモな、もうちょっとなんか、いやダメではなかったけど、もうちょっとなんか遊ばしてもらいたかったなあ。あと短かったって意味じゃなくて、そのなんていうのかな、こう戦闘の選択幅が、選択肢が少なかったな。もうちょっといろいろやらせてほしかったな。次の舞台がだから結構ウータイあたりの話がメインに持ってこられちゃったりするのかな。ウータイと他のマコーロ、あ違うあれか、まずあのクラウドとティファのあの最初に生まれ育った村に行って、ザックとクラウドの関係性がなんかどうなるんだろうこれ。変更なしで行くんだとしたら
なんかあの古い魔行路のところでまた、ああ、まあ何せよ、まあハードは何でもいいんで早めに出してくれたら嬉しいですはい、ということで、FF7 リメイクでございました。あ、チャプターセレクトが開放されました。メインメニューのシステムチャプターセレクトから好きな章を選ぶことができます。キャラクター武器マテリアなどの手札そのままに好きな章から遊べます。クリアできなかったクエストや体験できなかったストーリーを探してミッドガールのさらなる冒険をお楽しみくださいクラフトヒットポイント1だうーん、難易度ハードモード、難易度ハードモードが開放されました。ハードモードはチャプターセレクトで各所の開始時に選ぶことができます。ハードモード限定のスキルアップブックが手に入ります。武器強化のコンプリートを目指しましょう。これ次の作品にセーブデータ引き継ぐんだろうか。どうなんだろうね。プレイログ、これまでプレイした記録を、経験値と AP にボーナス。あ、経験値2倍、マテリア AP3 倍。工場研究室のどこかで挑むことができます。17から。はい。バイクゲームがスキップできる。あ、そう。はい。ということで、FF7 リメイクでございました。あ、また3時になっちまった。明日は、あれ、カレンダーがない。明日はですね、あれ、明日普通にマイクラやるかな。ん、今日9日、明日土曜日だよね。10日、そうっすね。明日マイクラやって、で、あさってあれですね、サイレントヒールまた続きやって、で、月曜日フォルツァやって、火曜日からちょっと火水木ぐらいな感じで、平日3日間をなんかこの FF の代わりに次の枠としてなんか持っていきたいかな。はい、そんな感じです。ってことでお疲れ様でした。おやすみなさい。